あったよね。うん？カーブですごいいいとこあったよ。そうだっけ？もうちょい先かな。あ、来た。黒。めっちゃ薄いこれ。色。ね。タマメでしょ？多分これこれめっちゃ薄いね。銀だね。うん。銀。そうかな。いや。来た？あ、来てるね。そりゃいるよね。タマメだね。うん。綺麗な。あ、怖いね。